はプロレタリアートです。よろしくお願いします。はい、このバンドはですね、ライアトンというフィンランドのプロアカペラグループのカバーの曲を主にやっているバンドでして、今日は1曲ほど「ノーセラウルニ」という曲をやりたいと思いますが、ちょっとコンセプトがですね、そのライアトンというグループがフィンランドの極寒のね大地みたいなのをテーマにしている曲が多いんですよ。で、今回の「ノーセラウルニ」も多分そうですよね。誰も喋ってくれない。なのでそうなんですよ。なのでちょっとですね、照明をですね、この後ろの照明だけでちょっとやってみようかなと思いまして、それでちょっとフィンランドっぽい雰囲気が出たらなと思います。じゃあやりますか。はい、では、ノーセラウルニ。Ikuisen,